許さない許さない、この世の全てを許しはしない。それではダメなんだ、ミスナリ。憎しみではダメなんだ。我は夢にまで見せてやるさ、真っ白色の悪魔を。引き返す、それが主のためになろう。我もたまには良いことを言う。じゃんけんですら勝てる気がしねえ。三成様の憎しみはひとしき我らのものぞ。無性の理由は一つ、秀吉様がおられないことだ。空耳が騒いでおる。やれ、止めねばな。足元のまきびしにご用心なんてね。ようやくだ、ようやく貴様を切り刻める。民のため、天下のため、決着をつける。祝いてみせる、人を、絆を、優しさを。明けは気にするな、生きて帰ってくればいい。はい、俺を置いてけ。もう走れねえ。見事なものよ、弾が切ることこの上ない。攻め時だ。サスケ、手は空いているか。ああ、経路の洗い出しまで万端だ。我は豊臣ではない、文字通りの強軍よ。鍛え直すならどこぞの山がおすすめだぜ。どうだ、これが才能だ。俺じゃねえけど。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうする。残党ごとき拙者にお任せあれ。忍びが殴り合いに弱いって誰が決めた。怒らせたら怖いんだよな。三成、お前はもう覚えていないだろう。わしとお前、豊臣の旗にいた頃。黙れ。貴様を忠義すれば全て帳消しだ。この程度の飽食を産後とは呼ばない。我らは当分民の太刀を照らす者なり。全くの躊躇なしか。手が焼けるね。我らは西軍、豊臣の意志を継ぐ者なり。草場に置いたあの軽妙さこそ強さの証明か。突っ込むか。
マクか。どっちが最良かな。気持ちいいって言えたらいいんだけどね。もう我慢できねえ。逆襲のお時間だ。憎しみも憤るもたった一つの絆が癒す。その力が天下をまとめるんだ。癒す。貴様、私に何か言えた気か。よくやったサスケ、助かったぞ。俺様の見せ場なんかない方がありがたいんだけど。並べ、進め。誇り高き者の二つよ。私は存分に嘆いた。次は貴様の番だ。あんた、生き地でもすすって強くなったか。やつ、何人分の不幸を降らすつもりだ。どうだ。男なら憧れるであろう。行くぞ。敵軍に報いる一矢となるまで。ほいほい。貴様も秀吉様の座に弓引くのだな。お疲れ様です。水をどうぞ。悪いけど暗殺。いや、これだと明殺か。空にも開いた。いや、開いた。戦火を広げる西軍なんかに負けてたまるか。され来たぞ。望む通りの顔を見せ。猿のうめきが聞こえてきた。これでもう聞こえない。我にも譲れぬものはある。そう疑うな。時代が求めたお力、違いありません。共に太平を支えてくれると誓ったろう。その足運びは退屈の千鳥足か。多くの連中に秀吉様の意志を見せてやる。まあ三成よりは優しく。よせ、やめろ。もう空爆は欲しくない。あんたいい目してるね。気に入ったかも。へこたれた顔は見せられないんだ、絶対に。いいね。伊達に普段から汗かいてないわ。突撃だ。大将に見せてやろうぜ。こういう時慌てた方が負けなんだよ。並べ、進め。誇り高き者の二つよ。いや、何、破天荒とはよく言ったもの。
勝とうぜ。負けたら先はねえ。悪いね、見せ物じゃなかったんだ。おお、止まれ。無人の天下など寂しいだろう。それで英雄を語るつもりか。おごるな。来るがよい。必ずや生きて帰る。そこまで浮き足立たれてもさ、なんだかな。腹を割って向き合おう。絆を告げる者としてこの絆に挑む。許可を得ていないのみ。みんな、足並みを乱さなければ問題はない。願わくば導いてくれ。長い穏やかな世に。お疲れさん。ご苦労さん。さて、次なるお仕事はと。